はい、どうも皆さんこんばんは、ワドです。今日はですね、クリスマス、2016年12月25日のクリスマスです。全然人が集まらないので、みんな多分リア充なんでしょうね。てなわけで、クリスマスに一人ぼっちの人の、とつまちをやろうと思います。ぜひぜひクリスマス一人で過ごしてる人は僕と絡んでください。よろしくお願いします。よいしょ。クリスマス一人ぼっちの人限定ね。クリスマス一人ぼっちの人限定とつまちです。それ以外はとつまち受け付けません。よろしくお願いします。いろいろ聞こう。一人のクリスマスはどうですかって。はい、7名さんいらっしゃい。クリスマスぼっちとつまちをやってます。ぜひ一人ぼっちでクリスマスを過ごしている人は、LINE をかけてきてください。 LINE は下に書いてあります。こちらです。お問い合わせください。暗黒放送とか何やってんだろうな今日。秋葉原でリアとつまちおっさんやってるな。今からリアとつ行こうかな。秋葉原襲撃しに行く。よっさんのところうらーっつって。確かにマイナスしかないよね。暗黒やってねえのか。10名さんいらっしゃい。どう、熱下がった？変わらないか。残ってるんだね多分ね。さとみさんやってるな。さとみさん痩せたら、まあ美人だよね。それない？あ、そう。それはないか。はい、ワドツクリスマスぼっちとつまちをやってます。よろしく。ぼっちの人はぜひとつかけてください。配信者の数は多いな。夜中にしては配信者の数は多いわ。だからリスナーが分散してるのかもな、これ。よくよく見てみたらね、配信数は多いわ。キャスも結構集めてるもん。どうなんだろうな。あ、でも3000とか言ってねえか。相対的に少なめかな。若干少ないか。若干少ないね。痩せる骨格じゃないもん。あー、確かにわかるかもしんない。骨格って太る骨格と痩せる骨格あるよね。俺痩せない骨格なんだよね。痩せても細く見えない。あー、確かに。のんたは太らない骨格だよね。うん。飲んだ。お風呂入んの？お風呂入んの？熱で殺菌してくる。
オッケー。そう、バンにならないように。中で着替えてね。うっかりバンは嫌だよ。ゆっくり温まるんだよ。これとつもちも失敗でしょ、完全に。これ完全に失敗でしょ。閲覧減ったもん。ダメだ今日は。今日ダメだ。クリスマスに俺の配信需要ねえわ。びっくりするわ。これ失敗だよ。そもそもが。そもそもがダメだよ。需要がなかった。もう、思い切って心霊配信とかやる。もう。こんばんはーつって、あーって。木を照らおうかな。クリスマスしかないの？サンタクロースのサムネじゃないとみんな見に来ないの？おっぱい出して、谷間作って。アホだな、ほんと。男ども。裏切り者どもめ。くそー。巨乳のサンタしか興味ねえのか。巨乳のサンタにみんなメロメロかよ。マジかよ。幻滅だわ。幻滅。幻滅だよ、本当に。クリスマスに俺に挨拶に来ないとは。何事だよ。聖なる日に。古代はもう、あれだな。ランクアップだな。表彰状出そう。明日は説教枠だな。リスナーに説教だもん、これ。裏切り者どもっつって。クリスマスを楽しく過ごしやがって。裏切り者どもめ。クリスチャンかよ。本当にキリストリスペクトしてんのかよ。一緒にお風呂入って俺もクリスマス満喫しようかな。だから腹立ってきたわ。腹立ってきたわ、なんかだんだん。俺、枠切ってノンタンとお風呂入ってきていい？いい？もう真っ先に裏切っていいっすか、俺、リスナーさんのこと。裏切っていいっすか？俺はクリスマスのこんな日に、彼女を後ろに寝かせながら配信してるんだよ。もう配信者の鏡でしょ、本当に。クリスマスいっぱいぼっちいるだろうなと思ったら。なんだこれ。なあ。今いる26名、どう思う？飲んだんと風呂入るわ、俺。千枚風呂。千枚ユニットバス。飲んだんちっちゃいから多分入るよ。二人で入れないよ。もうだから、俺の上に抱っこする感じで、ノンタを。もういいや、ノンタと俺お風呂入るわ。沸いたら。え？きついよね。だって、ぎゅうぎゅう詰めだよ。いいんだよ、もう。リスナーに当てつけだよ、もう。いや、今日はひどいね。和道リスナーってこんなリア充多かったんだ。ちょっとびっくりしてんだけど。なんか客層変わったな、ほんとに。ほんと客層変わった。クリスマスなんかごった返してたもん、俺の放送。だってみんなさ、
こう。あー、子供とかか。逆にサンタクロースやってんのか、今。あ、それか。独身たちいなくなったんだ。なるほどね。じゃ、逆に言ったら客層がめっちゃ良くなってるとも言えるわけか。客層がいいのか。こうクリスマスに人がいないってことは。うん。まあ、今見てるリスナーをディスしてるようなもんだけどね、それ。うん。リア充ばっかだね。びっくりするね。うん。健全だね。じゃあ俺もリア充側に行こう。うん。リア充側に行くわ。じゃあみんなお疲れ。パーティー終わったんだ。大黒摩季だね。うん。じゃあお疲れ。おやすみ、みんな。あ、朝方やるわ、朝方。うん、みんなリア充だから、朝方やります。じゃあみんなクリスマス楽しんでね。おつ。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前。バッドボタン押してんだよ、もう。